犬は私たちに癒しや幸せを与えてくれます。そんな犬たちは純真な心を持っています。犬の優しさや愛情を知っている人は、犬と一緒に暮らしたならば、その犬を幸せにしてあげようと思うはずです。しかし中には心ない人もいるのが現実なのです。そこで今回は、置き去りにされた犬の話をお伝えします。信頼していた人に裏切られ、置き去りにされてしまった犬はどんな思いをするでしょうか。これは許しがたい行動です。イギリスでのことです。白昼の住宅街で目撃された一台の車。すると一人の男性が荷台から次々と犬を下ろしました。合計7匹の犬を道路に下ろした男性は、そのまま車に乗り込むと振り返ることもせず走り去っていきました。この男性は犬を大量繁殖させる悪質ブリーダーと見られていて、捜索が続いています。見知らぬ場所で置き去りにされて困惑する犬たちの姿には、胸が張り裂けそうなど悲痛な声が上がっています。イギリスウェストミッドランズ州コベントリーにある道路に、怪しい1台のバンが路肩に止まりました。不審に思った近隣住民がその様子を動画に収めていました。停車したバンから降りてきた一人の男性が荷台の扉を開けると、複数の犬が次々と降りてきました。降りるのを躊躇している犬もいたそうでしたが、合計7匹の犬を強引に降ろすと、男性は運転席に戻っていきました。男性の後を追いかける犬もいた中、男性は振り返ることもしないで車に乗り込むと、そのまま走り去ってしまいました。見知らぬ場所に放置されてしまい困惑した犬たちは、その場でうろうろとしていたといいます。この光景を目撃した住民はすぐに警察に通報しました。すぐに駆けつけた警察官がすべての犬を捕まえたそうです。犬たちを保護することになった英国動物虐待防止協会の獣医によると、どの犬も紐が伸びきって絡まっていて、健康状態はとてもひどかったとのことです。7匹のうちの何匹かにはマイクロチップが装着されていましたが、飼い主などの情報は入っていませんでした。英国動物虐待防止協会の検査官ビッキー・テイラーさんは、住民によって撮影された映像を見て、本当にショッキングなもので、車が走り去るときに困惑し悲しむ犬たちの姿を見て胸が張り裂けそうでしたと心境を明かしました。続けて、保護された犬たちはスパニエルやテリアなどのミックス犬で、犬たちの状態から繁殖用に使われていたのだと疑っています。犬たちからは糞尿の匂いがし、ほとんどの犬に皮膚トラブルがあります。ヨークシャー系の犬は体毛がひどく絡まっていましたと、悲惨な犬たちの状況を説明しています。7匹の犬を置き去りにした心ないこの男性に対して、こんなに心ない人がいるのか、この男性は早く捕まってほしいね、こんなことをするなんて間違っているよ、なんでこんなに残酷なことができるんだろう、などのコメントが相次ぎました。突然見知らぬ場所に連れてこられ置き去りにされる、犬にとってこんなに悲しいことはないでしょう、幸いすべての犬が保護されて本当に良かったです、一日も早く健康状態が回復し素敵な飼い主さんに巡り会えることを願わずにはいられませんね。続いて、アメリカのオハイオ州にある動物保護施設ブラウン郡ヒューメインソサエティに一匹のメス犬が保護されました。なんとこの犬は走行中の車から投げ捨てられたといいます。犬は道路で転がった後起き上がり、自分を捨てた飼い主の車を必死に追いかけました。しかし追いつくことはできず、その後保護されました。施設はFacebookに犬の写真とともに、
犬を捨てた車の特徴などを掲載して情報提供を呼びかけました。投稿を見た人たちからは、犬を捨てた人物に対する怒りの声や、この犬の里親になりたいというコメントが続々と寄せられました。幸い保護された犬は擦り傷と打撲をしていましたが、大きな怪我はしていませんでした。しかし犬が負った心の傷は深く、落ち込んだ様子で震えていたといいます。そして投稿を見たというロナルド・コリガンさんから施設に連絡が入りました。あの子は私の犬、セイビーです。ロナルドさんは犬の写真を見て、1年以上前に行方不明になった愛犬のセイビーだと確信したのだそうです。保護された犬の顔には、セイビーと同じ生まれつきのあざと傷跡がありました。ロナルドさんはすぐに施設に駆けつけました。そしてセイビーはロナルドさんの姿を見るや否や、興奮してジャンプし始めました。そこにいたのはもはや飼い主に捨てられて悲しみに暮れていた犬ではなく、尻尾をブンブン振って元の飼い主との再会を大喜びする幸せいっぱいの犬でした。ロナルドさんとセイビーの再会を報告した投稿は4000回近くシェアされ、祝福の声が殺到しました。最悪の出来事からの最高の結末、元の飼い主さんと再会するまでのこの犬の気持ちを想像すると涙が出た、本当に良かった、奇跡は起こるんだね、などのコメントが寄せられました。ロナルドさんはセイビーが子犬の頃から一緒に暮らしていました。保護された時とロナルドさんに再会した後のセイビーの写真はまるで別の犬のようでした。やっと最愛の飼い主さんに会えた安心が表情に現れています。行方不明だった1年以上の間、セイビーが誰に飼われていたのかは分かりません。そして誰に車から投げ捨てられたのかも不明ですが、元気でいてくれたことが全てもの救いと言えるでしょう。辛い経験をしたセイビーには、これからずっとロナルドさんと一緒に幸せな日々を過ごしていってほしいですね。犬は物ではありません。なのにまるでゴミを捨てるかのように置き去りにしたり投げ捨てるなんて本当に許せないことです。自分本位だけの勝手な思いで犬を捨てることは苦手すぎます。このような心ない人がいる一方で、保護してくれる優しい人がいることは頭が下がる思いでいっぱいです。不幸な犬がいなくなり、優しさに満ち溢れた世の中であってほしいと切に願います。最後までご視聴いただきありがとうございました。